美味しい、楽しいがたくさん見つかる宮古島。6月から8月はマンゴー、7月から10月は戻りガツオ。宮古島に行くときはぜひ参考にしてほしい、今一番美味しい最新グルメを紹介します。宮古島空港から車で5分、最初に向かったのはトリコファームさんです。100件以上もある Google の口コミはなんと5点満点。ここでは美味しいマンゴーが乗ったドリンクがいただけます。マンゴーに加えさつまいものドリンクも展開しています。良心的な値段で品質の高いマンゴーも販売しています。ミニマンゴーは1000円でかなりお得でした。続いてはホテルローカス。平良港という漁港に面しているホテルで、居酒屋がたくさんある市街地にも15分から20分で徒歩で行くことができます。フロントにはオリジナルの雑貨も売っていました。琉球柄のビーチサンダルはなんと500円、迷わずお買い上げです。続いてお部屋。2人で泊まるにはやや狭いですが、立地と綺麗さを考えるとコスパは最強と言えるでしょう。続いて夕食を取りにゴーヤへ向かいます。お通しのサラダは食べ放題、特にわかめが人気でした。珍しいオリオンのクラフトビールも飲むことができます。沖縄でしか食べれないイラブチャーのお刺身はとても美味しかったです。食べた中で一番美味しかったのは限定の石焼きラフテーチャーハンです。甘辛いラフテーとしっかりとした旨味の鰹節が食欲をそそります。三味線ライブもあり、有名人が数多く訪れていました。2日目の朝食はホテルローカスの朝食ビュッフェでいただきます。とにかく品数が多く、沖縄でしか食べれない食材も多く使われていました。3日間利用しましたが、毎日少しずつメニューが違っていました。朝食を終えた後は伊良部島へ向かいます。この伊良部大橋は無料で渡れる日本で一番長い橋だそうです。伊良部島には白い砂浜と海の透明度が抜群の戸口の浜があります。こちらが戸口の浜です。お昼ご飯は宮古島に戻り、ガーリックシュリンプで有名なハリーズへ。キッチンカーでメニューを注文したら、海を見ながら外で食べることができます。一番人気はバターガーリック味。どの味もエビは7匹も入っていて食べ応え抜群でした。ハリーズから徒歩3分ぐらいのところに西辺名崎を見渡せる展望台があります。続いて雪塩ミュージアムに行きました。ここでは雪塩のショップがあり、雪塩サンドや雪塩フィナンシェを買うことができます。また乾麺ではありますが、雪塩の作られ方も学ぶことができます。所要時間は全部で10分ぐらいでした。続いて池間大橋を渡って池間島へ行きます。
ここでは海ぶどうともずくを破格の値段で買うことができました。また池間島で有名なのがカイミールさんの元祖紅芋餅です。池間島に来たらまた絶対に食べたい一品でした。カイミールさんの駐車場の横からビーチに行くことができます。人が少なく穴場のビーチでした。続いてはマンゴー農家の指と農園へ。ここでは贈答用のマンゴーを4000円程度で購入しました。また100% のマンゴージュースはなんと600円で飲むことができます。 100% のマンゴージュースに感動し、もう一軒マンゴー農家に行くことにしました。向かったのは大野果樹園さんです。ここでは家庭用のマンゴーを3000円ちょっとで買うことができました。マンゴージュースは M サイズで750円でした。ここで大事に育てられたマンゴーは本当に美味しかったです。イートインスペースもありました。2日目の夜ご飯は市街地にある居酒屋ワンへ行きました。このお店は正直教えたくないぐらい全部の料理が美味しかったです。看板メニューは毎日海水から作る島豆腐。こちらがその油脂豆腐です。たっぷりの薬味をつけていただきます。さらに島で採れたカツオのたたきやゴーヤチップス、お手製の島豆腐の厚揚げは薬味もたっぷりボリューム抜群です。島料理とは関係ないですが、お手製のシューマイもとっても美味しかったです。チャンネル登録お願いします。3日目はアラグスク海岸でシュノーケリングをしました。アラグスク海岸はシュノーケリングでもウミガメに出会うことができます。シュノーケリングセットはレンタルショップミューさんでたった1500円で借りることができました。肺呼吸のウミガメはたまに海から顔を出して呼吸をします。その瞬間がとっても可愛かったです。シュノーケリングを楽しんだ後は丸足食堂で沖縄そばをいただきます。ニンニクが効いておりボリューミーのためシュノーケリングの後にはぴったりでした。続いて今一番人気がある紅芋パンピンが食べられる中行く商店さんへ行きました。ブルーシールの6種類のアイスをトッピングすることができます。紅芋パンピンは110円、アイストッピングすると430円です。30分程度待ちましたが、待った甲斐があったと思えるぐらい美味しかったです。お腹を満たした後はワンセブンエンドビーチへ向かいます。宮古下地島空港の真裏にあるため飛行機の離着陸を間近で見ることができます。綺麗なエメラルドグリーンの海は息を呑むほどの絶景です。小腹が空いたら島の素材を使ったジェラート、リッコジェラートさんがおすすめです。いろいろな味が楽しみたい方は売り切れる前に早めの時間に行くのがおすすめです。
宮古島のお土産として有名なモンテドールさんでは、焼きたてのバナナケーキをいただくことができます。バナナシェイクもすごく美味しかったです。夕方は市街地から徒歩で行けるパイナガマビーチで夕日を眺めます。最終日の夜ご飯は島唄ライブで有名なアガカードさんへ行きました。お通しとライブチャージ代で1000円ほどだったので、ややお高めの印象ですが、頼んだご飯はとても美味しく、ライブ終盤にはまもるくんにも会えて充実した夜ご飯でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画を見て皆さんの宮古島旅行がもっと素敵なものになることを祈っています。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。